東京医大病院前、東京医大病院前でございます。お客様にお願いいたします。バスの直前直後の横断、駆け込み乗車は危険ですのでおやめください。新宿区では公園的一部の例により、空き缶、吸い殻などの投げ捨てが禁止されています。皆様のご協力をお願いいたします。次は東京医大病院前でございます。地域密着、吉住ホームへお越しの方はこちらでお降りください。
電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。次は本町3丁目でございます。次、止まります。扉が開くまでそのままでお待ちください。発車します。おかわりください。中野駅前、膝、腰、肩の痛み、またはスポーツによる怪我はご相談ください。スポーツ整形外科中野前でございます。
ときは必ず横断歩道を渡りましょう。また、外出の際は明るく目立たない服装で出かけましょう。次は公園進出場でございます。次、止まります。扉が開くまでそのままでお待ちください。発車します。おつかまりください。前の都営バスをご利用いただきましてありがとうございました。次は杉並車庫前、杉並車庫前終点でございます。お客様にお願いいたします。バス停での喫煙はご遠慮くださるようお願いいたします。どなた様もご乗車ありがとうございました。杉並車庫前終点でございます。